れ様です。今日は お墓参りに行って、今その帰りなんですけど、昼食は車で食べるようにテイクアウトしてきました。でもすでに開けちゃってるんですけど、福岡の新天町ですね、 そちらにお店がありますスタ丼の超鬼盛り唐揚げ丼です。こんな感じですね。別に唐揚げ入ってます。でその値段のいくらかちょっと忘れて、レシートもちょっと見当たらないんでですね、まあ後で調べてここに出しておきます。それでもそれだけじゃ足りないと思ったんで、大阪王将ですね、餃子の大阪王将、から太麺焼きそば、確かそういう名前、それも覚えてない、出しておきます。値段は確か定価で681円でした。それでは早速食べていきたいと思います。もうフレンチドレッシングかけてます。添付されてるフレンチドレッシングですね。こちら唐揚げなんですけど、唐揚げにはですね、ニンニク醤油なんていうのもあったんですけど、ニンニク醤油とポン酢と2種類あって、ちょっとポン酢の方を選んできました。ちょっとニンニク苦手なんですよね。テーブルが本当に頼れなくてですね、怖いんですけど大丈夫かな。いただきます。よいしょ、美味しそうですね。一応そのキャベツから食べた方がなんか体にいいらしいんで、太らないということでキャベツからいきます。キャベツです。鬼盛り唐揚げ丼なんて確かに唐揚げ何個あるかちょっと数えてみますね。はい、1つ、2つ、3つ、4つ、5つ、6つ、7つ、8つ、9つ、10、11、12ですね。12個も唐揚げ入ってます。でこれ戻さんとテーブルが落ちちゃう。そこ戻しまでご飯食べられないんで、これすごい量ですね。いただきます。唐揚げ美味しい。酢醤油と唐揚げって合いますね。あまりしないんだけど、本当とね、美味しい。まあ、当然唐揚げはね、当然もも肉で、とても柔らかいです。粉が吹いてる系の唐揚げかな、白っぽい唐揚げかな。好きな唐揚げです。うまい。美味しいです。
その後買ってよかったな。美味しい。私ぐらいの年齢になるとですね、ちょっとスタ丼ってやっぱこう油がね、ちょっとあれでちょっとこうきついかなっていう気がするんですけど、本当この唐揚げ、うん、美味しいです。味もちょうどポン酢をかけてちょうどいいぐらいですかね。下味にだいぶニンニクが入ってる、吸い込んであるのかな。例えばニンニクの風味がします。まあいい感じですね。この唐揚げ美味しいわ。まだ唐揚げ残ってるんですけど、あのこの太麺焼きそばいきますね。大阪王将の。私はあの、まあ、大阪王将も餃子の王将もどっちもなんですけど、焼きそばは食べたことないですからね。その王将で大体餃子ですからね。いただきます。うん、あれ、あの大阪王将のなんか太麺焼きそばって書いてあるんですけど、ちょっと見てくださいね。こんな感じなんですけど、なんかあのつけ麺とかのこう麺っぽい、あの太麺なんですけど、自分焼きそばって言ったらソース焼きそばだと思ってたんですけど、これなんだろう、皿うどんのような感じですね。うん、皿うどん、あのカリパリのやつじゃなくて、まあ、パターンじゃないですけどね。あの、ヤーメンの皿うどんみたいな感じです。うん、味は、まあ、ちょっと薄めですね。ちょっとご飯に乗せて。炭水化物と炭水化物いけるタイプなんでね。やっぱ福岡の人間ですから。関係ない、福岡関係ないか。うん、おいしい。でも入れていきます
なんだか眠くなってきますね。いっぱい落ちてきた。大丈夫かな。寝てから帰りましょうかね。はい、あと最後の2つです。2つくっついてる。ほんとこう、ニンニクはあんまり好きじゃないんですけど、ニンニクの風味がね、吸い込んであって、本当に香りがいいです。片栗粉を使ってるんですかね。片栗粉だけで揚げたらね、と口の中切れる、硬すぎて口の中切れるでしょうから、片栗粉と小麦粉とこう合わせて配合して作ってるんですよね。美味しい。超うに盛りって言うけど、それほどでもなかったですね。うん。鬼盛り唐揚げ丼、超変更、完食しました。まずちょっと食べてもらおうかな。うん、こんなに、思ったほど、揚げ物ですからね、お腹いっぱいになるかなと思ったけど、あっさりし、結構、唐揚げあっさりしてて、うん。いくらでも入る感じですよね。それでは今度はこれ、食べてしまいます。大阪王将の太麺焼きそばも完食しました。唐揚げ丼の方は本当にもう本当唐揚げ美味しかったですね。数も多かったんで、まあ食べ応えはありましたね。でもうちょっと欲しかったかな。サラダのも美味しかったですね。ちょっと味がまあ薄いぐらいがちょうどいいんでしょうね。まあ家に帰ってなんかまた食べるんでしょうけどね。食べ過ぎですかね。それで今から家に帰ります。それではさようなら。